なんかな、ムカムカすんな。朝から油物ばっかだったんですか？そんなんだったら胃薬飲めば治るだろ。じゃあ何ムカムカですか？お前はこの光景にムカムカせんのか。この前決定的に赤坂莉子に振られましたからね。いや、まだ振られたとは限らん。どうして俺には楽しい青春が来ないんだ。なぜにそんな一生を送らねばならんのだ。わかりました。今井さん、一つ提案があります。なんだ。ナンパしませんか？こうなったら。ナンパ？ほら、今井さん、女子2人で歩いてますよ。あれナンパしましょう。まぶいですよ、2人とも。俺は女さえいるとこにいりゃモテるってことを見せてやるか。俺は今井勝利、年は17、血液型は O、体力抜群、知力最高。その辺じゃナンバーワンのナイスガイさ。決して怪しいものじゃない。